吉原本吉原駅に着くと思うんですが、どうしましょう。欲しい願いをちょっと軽くやっておきます。欲しい願いを。時間になったら大丈夫。ワンコースで終わってください。ワンコースで終わってください。欲しい願いを。バランス。そろそろ本吉原駅かな、まだかな。あと2人。だってさっき半って聞いたじゃん。今日クラがいないんでクルーズマーチ
ご案内をさせていただきます。吉原駅での乗り換えのご案内をさせていただきます。吉原駅では上り方面熱海行き18時51分発。吉原駅では熱海駅18時51分発。また洛南電車折り返しすぐの折り返しは大変危険ですので19時11分発洛南江ノ行きご利用お願いいたします。到着吉原本町到着です。吉原本町到着です。ぜひのお客様前側の車両をお願いいたします。
吉原到着でございます。お気をつけてお帰りいただきたいと思います。